こんにちは。工学館大学入試担当の加藤です。それではこれより工学館大学入学試験総合型選抜についてご説明します。これから説明する内容は、令和6年度総合型選抜入試学生募集要項に記載されています。工学館大学受験生サイトからも見ることができますので、ご覧ください。また、受験生サイトでは、大学案内や学生募集要項など、入試資料を請求することができますので、ご利用ください。令和5年度入学生より、教育学部教育学科で、中学・高校の数学教員免許の取得が可能な、数理教育コースが設置されました。教育学科数理教育コースを志望する方は、必ず数理教育コースと付した入試種別をご受験ください。総合型選抜に限らず、すべての入試で重要になるのがアドミッションポリシー、入学者受け入れ方針です。アドミッションポリシーは、事前に熟読し、本学が求める志願者像をよく理解した上で入試に臨んでください。さらに、工学館大学の大学案内や公式ホームページをご覧いただき、建学の精神や教育理念、様々な活動を知り、学部や学科、コースの特徴を理解されることをお勧めします。それでは、各選考方式の内容に移ります。なお、出願資格において、全体の学習成績の状況に基準を設けている場合がありますが、これは高等学校最終年次1学期までの全体の学習成績の状況となります。さて、総合型選抜の AO 入試はご覧の通り9種類の方式があり、すべてが選願入試となります。令和6年度総合型選抜入試学生募集要項の4ページで募集人員や試験についての日程をご確認ください。まず AO 入試神職後継者選考をご説明します。試験日は9月23日です。この入試では、神社神道の神職や神道系教団の教師の後継者を目指す方を募集します。募集学科は神道学科と現代日本社会学科です。出願資格において、全体の学習成績の状況に基準はありません。出願の際、事前レポートとして神社神報の論説を読んで、用紙及び感想を400字程度で提出してください。また、提出書類が複数ありますので、後ほど学生募集要項の5ページや11ページをよく確認し、早めにご準備ください。試験内容は個人面談となります。続いて、AO 入試幼児教育コース選考です。試験日は9月23日です。出願条件として、入学後2年生に進級する際、必ず幼児教育コースを選択し、幼稚園教員または保育士となる医師の確実な方に限ります。出願資格における全体の学習成績の状況は 3.0 以上。試験内容は、セミナーを受講し、セミナー終了後に受講内容から出題される筆記試験、その後個人面談となります。続いて、AO 入試一般選考をご説明します。試験日は9月24日です。こちらは例年、AO 入試の中で最も受験者数の多い選考方式となっており、
すべての学科で募集します。教育学科のみ、高等学校最終年次1学期までの全体の学習成績の状況が 3.3 以上であることが条件となります。試験内容は、セミナーを受講し、セミナー終了後に受講内容から出題される筆記試験を受験し、その後個人面談となります。昨年度まで教育学科の出題に国語、英語、数学的要素を問う内容が含まれていましたが、令和6年度入試より3つの要素を問う内容は含みません。続いて AO 入試中高教員養成特別専攻をご説明します。試験日は9月24日です。この入試では中学校、高校の教員を目指す方を募集します。募集学科コースは国文学科、国史学科、コミュニケーション学科、教育学科保健体育コース、教育学科数理教育コースです。出願条件として、入学後教職課程を必ず履修して、中学校高校の教員になる意思の確実な方に限ります。また教育学科数理教育コースは数学 1、2、A、Bを履修していることが条件となります。出願資格につきまして、全体の学習成績の状況は国文学科、国史学科、コミュニケーション学科が 3.3 以上、教育学科保健体育コースは全体が 3.0 以上で、かつ保健体育が 3.5 以上、教育学科数理教育コースは全体が 3.5 以上で、かつ数学が 4.0 以上であることが条件となります。中高教員養成特別専攻の試験内容は、受講するセミナーや受講内容から出題される筆記試験も一般専攻と同じ問題となります。ただし教育学科保健体育コースのみ、面談の終了後に実技試験があります。内容は垂直跳び、30メートル走、ハンドボール投げの体力測定となります。昨年度まで教育学科の出題に国語、英語、数学的要素を問う内容が含まれていましたが、令和6年度入試より3つの要素を問う内容は含みません。続いて AO 入試アドミッションオフィス特別専攻をご説明します。試験日は10月8日です。この入試では高校時代に培った社会活動などを自己アピールし、地域課題を解決することを志す方を募集します。全学科で募集しますが、入学後は伊勢志摩定住自立圏共生学副専攻を履修することが条件となります。出願資格としては SBP、SSH、SGH、 文化・芸術活動、探究活動、その他ボランティアなど、自らが活動したまたは参加した社会活動経験を有することと、全体の学習成績の状況が文学部と現代日本社会学部は 3.0 以上、教育学部は 3.3 以上であることが条件となります。試験は個人面談で、内容は活動報告、自己 PR、 質疑応答となります。また出願時に活動記録報告書の提出が必要となります。続いて AO 入試書道特別専攻をご説明します。こちらは令和6年度入試より新規に実施します。試験日は10月8日で、募集学科は国
国文学科です。出願資格における全体の学習成績の状況は 3.0 以上で、試験は実技と個人面談になります。実技は90分間で古典の臨書3点を本学配布班誌に清書して提出になります。また出願時には書道に関する活動内容や受賞歴を記載した活動記録報告書の提出が必要になります。詳細につきましては学生募集要項の18ページをご確認ください。続いて AO 入試アスリート専攻1強化指定クラブをご説明します。試験日は A 日程が令和5年9月23日、B 日程が令和6年2月28日です。募集学科は全学科ですが、対象の競技が駅伝と柔道となります。教育学科のみ、高等学校最終年次1学期までの全体の学習成績の状況が 3.0 以上であることが条件となります。なお、B 日程は高等学校最終年次2学期までの全体の学習成績の状況が 3.0 以上であることが条件となります。競技種目における成績基準については、学生募集要項の13ページをご確認ください。試験内容は個人面談となります。続いて、AO 入試アスリート専攻1強化奨励クラブをご説明します。試験日は A 日程が令和5年9月23日 B 日程が令和6年2月28日です。募集学科は全学科ですが、対象の競技が硬式野球となります。教育学科のみ、高等学校最終年次1学期までの全体の学習成績の状況が 3.0 以上であることが条件となります。なお、B 日程は、高等学校最終年次2学期までの全体の学習成績の状況が 3.0 以上であることが条件となります。競技種目における成績基準については、学生募集要項の14ページをご確認ください。試験内容は個人面談となります。続いて、AO 入試アスリート専攻2をご説明します。試験日は10月8日です。募集学科は全学科で、本学で活動しているクラブの競技種目を対象とするため、競技種目は画面でご覧の通りとなります。出願資格につきまして、全体の学習成績の状況は、文学部現代日本社会学部が 3.0 以上、教育学科は 3.3 以上となります。競技種目における成績基準については、学生募集要項の19ページをご確認ください。試験内容は個人面談です。さて、これより総合型選抜 AO 入試の受験にあたってのポイントをご説明します。画面に表示しています。総合型選抜 AO 入試申込書が共通した提出書類となっています。ただし、アスリート専攻1を受験の方は、本学クラブ監督より所定の用紙をお渡しします。AO 入試申込書では、主に画面に表示しています3つの項目を記入していただきます。こちらは出願書類として郵送していただく必要があります。面談で
内容を確認されることがありますので、コピーを手元に残してください。続いて、AO 入試の一般選考、幼児教育コース選考、中高教員養成特別選考におけるセミナー受講についてポイントをご説明します。セミナー受講にあたっては、受験生が持参したノートやメモは使用できませんが、講義資料とメモ用紙が配布されます。この講義資料とメモ用紙には、セミナーの内容を書き込むことができ、受講内容から出題される筆記試験の際に参考とすることができます。したがって、セミナー中は大事だと思われる点など、しっかりメモをしてください。総合型選抜入試は、宣願入試です。合格されましたら、本学へご入学いただくことが原則となっておりますので、その件をご了解いただいた上でのご受験をお願いします。最後に、出願についての注意点をご説明します。学生募集要項の出願日程の出願登録期間、入学検定料振込期限、必要書類締め切り日をご確認ください。出願には必ず調査書の提出が必要になります。提出書類はお早めにご準備ください。インターネット出願は学生募集要項をよく読んだ上で行ってください。受験料のお支払いはクレジットカード払いが可能です。その他、出願については学生募集要項をご確認ください。以上で令和6年度皇學館大学入学試験総合型選抜についての説明を終了させていただきます。